ああ、はい。うん。ああ、本当です。はい、ありがとうございます。
ポイント的に。どの程度の長さでやるか何の長さですか？時間的に眠くなるまで。ですね。眠くなるまで。はい。明日何時間かかりますか？そしたら早くやりましょう。寝てられます？どうだろう、その時によってですね。これでいきましょう。これで。ホイル焼き？いや、これで下げます。あ、そんなことできるんですか？お願いします。あ、でも相当明るいですよね。いただきます。いや、すげえあったけ。あったかいですよね。ストーブ、薪ストーブ。欲しくなっちゃう。欲しい。おー、勢いよく燃えてます。これ全然普段のキャンプよりめちゃくちゃ火に包まれてる感があるんですね。